様が犬夜叉か。退治する。なあ。サンゴ。犬夜叉様、この者は隠れ里の者です。争ってはなりません。そんなこと言ってる場合じゃねえ。襲ってくる奴に。犬夜叉、成敗してやる。里のみんなの仇だ。何？一体何を言ってやがる。あの人、何か勘違いしてる。そのようですが、どうも話を聞く状態では。でも、あの武器を何とかしないと。確かに。奈落の毒虫。いかん、弥勒、吸ったら毒にやられる。なぜ毒虫がここに。まさか。そのまさかよ。奈落。フフフフフフフ。犬夜叉、おとなしく退治屋に成敗されるがよい。何？あんたの相手は私だよ。邪魔するとてめえから先にぶっ殺すぞ。やってみな。犬夜叉、奈落は私に任せろ。これはこれは、奉仕殿。そうはいかん。何しろもうすぐ全ての紫魂のかけらが我がものになるのだからな。何か企んでいるのか。お前があのカゴメとかいう女から離れるのを待っていたのだ。カゴメ様、お気をつけください。え？カゴメ様！カゴメ！
やられた。これは貴様らなんぞが持つものではない。さて、紫魂のかけらが手に入った以上、長いは無用。さらば犬やし。サンゴよ、あとは任せたぞ。必ずや犬夜叉を倒し、城へ戻ってくるのだ。待ちやがれ！行かせないよ。お前はこの場で退治する。みんなの仇だ。もうやめろ。奈落に騙されてるのがわからないのか。それにお前血だらけだぞ。こんなになってたのか。痛みを感じなかった。この人、背中に紫魂のかけらを。そうか、かけらを使って痛みをわからないようにして、死ぬまで戦わせるつもりだったんだ。うっ、死んだ。おい、大丈夫、生きてるわ。まだ追いつけます。奈落を追いましょう。よし、奈落を追いかけるぞ。この人はどうするの？置いていけねえだろ。そうだね。
追いついたぜ。カゴメ、お前はこいつとここに隠れてろ。待ちやがれ、奈落！犬夜叉、貴様がここにいるということは、サンゴは仕留め損ねたということだ。奈落、てめえが退治屋の里に妖怪たちを差し向けて全滅させたんだな。そして俺たちが里を全滅させたように見せかけてサンゴをたぶらかした。わしはただ退治屋の手だれたちは城に呼ばれ、里の守りは手薄だと妖怪どもに伝えただけ。ナラク、サンゴか。城に、私たちが城に呼ばれて、あの妖怪は、あれも罠だったのか。無論、貴様ら退治屋をおびき出す口実、そして後々邪魔になる退治屋どもを始末するため。サンゴさん、痛みを止めていた至高のかけらが。犬夜叉を仇と信じ、打ち果たして満足しながら死に行けばよかったもの。てめえはいつもそうやって人の心を。どうした犬夜叉、帰郷のことでも思い出したか。ぶっ殺す。相手をしてやろう。